さあ続いては国際交流企画ストリートアーザステージです。よさこいソーラン祭りを通して世界のつながりの大切さを伝えたい、そんな思いからこの企画は実現しました。札幌に住んでいる留学生と日本人学生踊り子による一夜限りのステージです。ブラジル、ラトビア、タイ、イタリア、韓国、モンゴル、イスラエル、台湾の計8カ国から集まった留学生と日本人学生踊り子が心を合わせて踊ります。現在このソーランナイトはよさこいソーラン祭り公式 YouTube チャンネルにて生配信しています。海を越えた家族にもリアルタイムでよさこいソーラン祭りの熱気が届いていることでしょう。留学生と日本人の学生で30周年記念総踊り曲万歳鳴子カーニバルを踊っていただきます。準備ができるまで今しばらくお待ちください。ここで会場の皆さんにご案内いたします。お祭りの30周年を記念し札幌駅前通り地下歩行空間にて日本の祭りストリートを開催しております。よさこい発祥の地高知県やあの津よさこいを開催する三重県津市、そして北海道の魅力が詰まった展示と物産展が行われております。各ブースそれぞれ工夫を凝らした催しや名産品をお楽しみください。さらにお知らせです。11日土曜日17時20分から大通り南北パレード会場にてサタデーナイトパレードが開催されます。過去に大賞、準大賞を受賞したチームや全国のお祭りで活躍するチームが夜のパレード会場を熱気の渦で包み込みます。Boa noite, galera! Boa noite! Minasan, konbanwa! Boku wa Mateus desu. Brasil no Rio de Janeiro kara kimashita. Watashi wa Anna desu. Kotoshi no 4月にラトビアから来ました。ラトビアはヨーロッパの東にある小さな国です。いいところなので、ぜひ来てください。私はラトビアのヴィスパレイア・ラトビアシュ・ディエス・ムンデイ・スワーキという歌と踊りの祭りに参加するのが好きなので、よさこいソーラン祭りの話を聞いて、必ず参加したいと思いました。
ブラジルはカーニバルが有名ですが、僕は踊ったことないので、この祭りで参加できて本当に嬉しいです。この祭りのいいところは誰でも参加できるところだと思います。踊りの経験のある人もない人も、休みの日に集まり練習を重ねてきました。この衣装の T シャツとマスクも自分たちで作りました。みんなで練習した時間はとても楽しく、かけがえのない思い出です。一緒に練習する中で生まれた絆。生まれた国は違っても心は一つになれる。そんな思いを込めて踊ります。せーの、ミュージックスタート。